に楽しそうですね。連れてきてよかった。そういえば、お前の暮らしていた場所にもこういった祭りはあったのか。シンガの祭りとあんまり変わらないのか。太鼓の音に合わせて踊ったりするのも。そうですか。どこの世界、いつの時代であっても変わらない何かがあるというのはなんだか嬉しいことですね。踊る以外にはどんなものがある？焼きそば？そばを焼いて食べたことはないな。小十郎、知っているか？いえ、そばは当たり前に茹でて食べるものだと思っていたが。そばではないのか。ややこしいな。なあ、他にはどんなのがあったんだよ。ああ、俺も好きだぜ、花火。風情があっていいもんだよな。夜空に浮かぶ大輪の花。花火もシンガンのとほとんど同じなんだろ。色とりどりの小さな花火が無数に。一度に打ち上げられる数には限りがあると思っていましたが。なるほど、それは圧巻でしょうね。そうか、その花火師は相当な腕利きなのだろうな。はあ、夜空を埋め尽くす無数の光か。死ぬまでに見てみて。ああ、さぞ綺麗なのだ。